あたりはもうポイントですか？ちょっと流れるスピードによってジグヘッドの重さでちょっと、はい、10gからでいく。そうですね、今つけてます。はい、やっていく水深は17メーターぐらいから深くても12、3メーターぐらい。はい、潮がすごい濁ってたんですけど、はい、なんか澄んでますね。澄みましたね。雨か、雨か、どっちに転がるかですね。でかいですね。ごめんなさい。マジか。大丈夫です。なんでやねん。割れたつか切れた。マジか。なんで高切れした。えレロックス。それやっぱ1号から上あっていいですよ。あ、そうですか。ガツンってやっぱ合わせるから。うん。なんかはね、変えようかな。それはもう1から1.2やってもいいですよ、安牌で。マジっすか。
ですかね、50。ありがとうございます。すいません。ありがとうございます。取れなくてすみません。